お客さんってば。そろそろ着きますけど、どこで止めますか？すみません。私はここいらに詳しくないんですよ。ですからね、奥まで行くのは勘弁してもらえませんか。本当にすみませんね。ありがとうございます。わざわざ犬付きの土地に祭りを見に来るなんて、不心得者が増えたもんだよ。まったく。間違いならごめんなさい。もしかして麻婆？やっぱり麻婆だ。よかった、人違いじゃなくて。やあやあ、ずいぶんとお久しぶりだね。元気。麻婆の方こそどうしてたの？あれ、何年ぶりだっけ？そっか、もうそんなになるのか。ずいぶん大きくなったね、麻婆。まさか麻婆を見上げなきゃいけない日が来ようとは。私に無断でこんなに背を伸ばすなんて生意気な。4年もあれば大学だって卒業できるもんね。大きくもなるか。おやま、本当に小生意気に育っちゃってかな。頭を叩くのも結構ギリギリか。体もがっしりしてきたし、本当に男らしくなったもんだね。マサオミ、あんたおじいちゃんのところに行ってきなさい。おじいちゃんが経営してる旅館、春や夏、正月なんかは繁忙期なのは知ってるでしょ。また宿の手伝いに来てほしいんだって。息子が鳥頭で、母さん悲しいわ。今年はダメなの。お父さんと旅行する予定をもう入れちゃったの。ヨーロッパに1週間ちょっと。それにあんた、もう何年もおじいちゃんに会ってないでしょ。挨拶も兼ねて行ってきなさい。行けばバイト代も出るわよ。もちろん交通費も渡す。手伝いに行かないなら、旅行中のあんたの食費とかは自腹でよろしく。汚くない大人がいると思ってんの？
親だからこそ子供に真実を教えてるんでしょ。それが世の中ってもんよ。いいから行きなさい。もう何年挨拶してないと思ってんの。子供の頃からお世話になってたんだから、一度ぐらいは手伝いをしてきなさい。あんたみたいな素人をお客の前に出すわけないでしょうが。草刈り、お風呂掃除、ゴミ捨て、皿洗い、裏方の仕事もたんまりあるわよ。春休みもずっと家にこもってゴロゴロしてるだけでしょうが。いいから行ってきなさい。ちょっとね。でも全然顔を見せに来なかった麻婆も悪い。寄って取ろう。このまま死なくそうに行くの？私も一緒に行こっかな。久しぶりだからもうちょっと話そうよ。平気平気。それじゃあ行こう。なんだかマーボー、さっきから私をじっと見てる気がする。そんなに見つめられるとお姉さん照れちゃうよ。なになに、もしかして見とれちゃってる？それとも顔に何かついてるかな？で、本当のところは？何か気になることがある？どこか変？そりゃ他の人たちみたいなフリフリした服じゃないとは思うけど。ならいいけど、やっぱり外を知らないといろいろ不安なこともあるんだよね。このご時世、就職先がなかなかなくてね。私の家がお店やってたこと覚えてる？甘味どころ、まあ似たようなものだけどね。今は実家の手伝いというか経営に携わってるの。ああ違う違う、健康そのもの。裏方としてバリバリ働いてる。ただ最近は外国からのお客さんも増えてね、昔のままじゃ問題もあるんだよ。でよくわからないことも増えて、お前に任せるって押し付けられちゃったわけ。身分を隠して街を歩いてお客さんの本音を聞く、これもお仕事。スケルスマーケティングってやつだよ。全体的にお客さんが増えてるのは事実だよ。ネットで気軽にいろんな噂が広まるからね。穴場の温泉地として外国のサイトに載って口コミが広まってるんだって。あとは今日は春祭りだから、それが目的の人たちが多いんじゃないかな。あれ？そうだっけ？そこそこ。割合的には欧米のお客さんが増えるね。春祭りってね、男の人が甲冑を身につけて馬にまたがって街中を練り歩くから。
5本。遡ること数百年前、野望を抱く者たちが乱立する戦乱の世に、とある怪しげな女がおりました。その女はなんと、権力者にするより寵愛を得て、男を狂わせ乱を起こす妖怪だったのです。妖怪にそそのかされてしまったのが、法理の隣国の大名。野望のために法理の土地に攻め込んでくるではありませんか。妖術を使う相手に大苦戦。落城寸前で諦めにも似た思いで祈祷を行うと、あら不思議、なんと妖怪に対抗する刀、村雨丸を授かったのです。その刀で妖怪を退治すると、隣国の兵たちは敗走。こうして法理の土地に平和が訪れましたとさ。じゃんじゃん。その勝利を祝ったのが春祭りのもと、戦に勝利して戻ってきた兵たちを模して甲冑武者の練り歩きが行われてるので、最後に神社で巫女姫様が舞を奉納するんだよ。ああ、そうそう、ちなみに妖怪との戦いの余波で大地が割れて温泉が湧き出したとも言われてるね。まあね、確かにこの話を信じてる人なんていないだろうね。でもこういう分かりやすい話って重要だったりするんだよ。特に海外の人には。神秘の国オリエンタル日本。世の中、人気のある観光地なんてたくさんあるからね。どれだけしょっぱい武器だとしても、ないよりマシでしょ。重要なのはその引っかかりをどう生かすか、アイディアでカバー。性能の違いが戦力の決定的差ではないって昔の偉人も言ってた。とにかくね、外から人を呼び込むことが重要ってことだよ。寄りつかないどころか、目的地を言うとタクシーで嫌な対応をされるって不満も上がるくらい。路線バスの本数も全然増えないしね。いろいろと申請はしてるんだけど、相変わらずの対応ばっかりだよ。わざわざ夕月の土地に祭りを見に来るなんて、不心得者が増えたもんだよ。まあまあ、久々に会ったんだから、そんな寂しい話はなしで。せっかくだから、麻婆も練り歩きを見てく？結構人気なんだよ、源十郎さんのお宿。接客も丁寧で、ご飯も美味しくて、建物も古風な感じで、外国人のお客さんにも大人気。はい、ただいま参ります。お待たせいたしました。ご予約のお客様でしょうか。失礼ですが、大旦那さんのお孫さんですか。話は聞いております。遠いところご足労いただき誠にありがとうございます。大旦那さんは今武見神社のはずですよ。実行委員ですから。あ、そっか、源十郎さん春祭りの実行委員になってたんだ。予定通りでしたら
練り歩きがそろそろ神社に到着している頃ですね。それじゃあ神社から離れることはできないかな。お気遣いありがとうございます。今のところは大丈夫ですから、ぜひ今日は春祭りを楽しんでください。お荷物預かりましょうか。そりゃもう風邪もひかない、背筋もシャンとしてて足腰バッチリ。市内の素振りも毎日欠かしてないみたいだよ。麻婆は元気に剣道してる？彼もどうして？なんか自然消滅する男女みたいだね。さすがに取って食われたりはしないよ。様が舞を奉納してるみたいだね。麻婆麻婆、そんな興味なさげにしてないで、ちょっとぐらい舞を見てみない？巫女姫様の舞は結構すごいんだよ。観光のお客さんにも評判でね、お祭りの見どころの一つになってるの。ほらほら、ここからでも麻婆の背丈なら見えるでしょ。麻婆？どうだった？巫女姫様の舞は？巫女姫様の舞は春祭りだけじゃなくて祭祀でも披露されるから、機会はいくらでもあるよ。さてと、それじゃあ源十郎さんのところに行く？まだここにいると思うんだけど。あ、蓮太郎、小春ちゃん。ん？なんだろかね。どうしたのお姉ちゃん。あれ、お前マサオミか？あ、本当だ、お兄ちゃん。本当に久しぶりだな。珍しいじゃないか。最近は全然顔を見てなかったのに。どうした？お兄ちゃんが？てっきりいつもみたいにおばさんが来るんだと思ってた。本当に久しぶりだもんね。全然帰ってこないんだもん。
すっごく背が伸びてるから最初誰かわからなかった。本当？そう言ってもらえると嬉しいな。お世辞に決まってるだろ。その胸のどこに成長があるんだよ。あるもん。去年と比べて 0.2 ミリも育ってるもん。んなもん誤差だ、誤差。練乳うるさい。ちょっと黙っててよ。お兄ちゃん優しい。なんていい人。こんなバカにじゃなく、お兄ちゃんが本当のお兄ちゃんだったらどれだけ良かったか。こんな子憎たらしい妹じゃなく、キュートでプリチーな妹だったらどれだけ良かったことか。何さ。なんだよ。バカバカ。ブースブース。はい、やめやめ。兄弟のじゃれ合いはそこら辺で。それよりも源十郎さんはどこにいるのかな。じいちゃんなら今は中にいるよ。ほら、例のイベントが行われてるから。ああ、あれね、伝説の勇者イベント。この武見神社の御神灯だよ。話ぐらいは聞いたことあるんじゃない。そりゃ無関係な観光客はな。イベントとは関係なく、じいちゃんに挨拶するだけなら大丈夫だろう。神社に来るの初めてだったか。あの御神刀こそ伝承にある妖怪を退治した刀、村雨丸なんだよ。抜けない抜けない。どれだけ力を入れても1ミリたりとも動かないんだよあれ。俺もやったことあるけど無理だったな。押しても引いても全く動かない。なんか腹が立ったから横方向に力を入れてみたんだけど、それでもびくともしやしない。その程度で折れるぐらいなら今までのチャレンジですでに折れてるって。絶対気持ちはわかるが、あの必死のマッチョマンたちがイカサマしてると思うか。私たちでもイカサマなんて話は聞いたことないよ。それにバカにしたら親に叱られちゃうしね。それにおじいちゃん、そういうインチキとか嫌いだと思うな。Thank you.
わざわざすまんな。こちらこそよろしく頼む。手伝いは明日からで構わん。今日はゆっくり休め。それで元気にしていたか。体は、体調は崩してはいないか。剣道はやめたらしいな。双剣に暮らしているのならいい。もともとは健康のためにさせていたことだ。ともかくよろしく頼む。何かあったら遠慮なく言え。無理だけはせんようにな。お前は伝承を知らないか。神から託された特別な刀だからな。お前が疑う気持ちがわからんでもないが、ペテンではない。単純な力では抜くことはできん。コツではないが、資格がな。そういえば、正臣は参加したことはあったか？そうか。ではいい機会だ。正臣も一度やってみるといい。問題ない。わしが話をつけてくる。少し待っていろ。なんだ？どうかしたのか？さすがにそれはないよ。もっと気を楽にしていいんじゃない？私や蓮兄もおじいちゃんに言われたから、深い意味はないと思うよ。そういやそうだったな。俺も気構えなくていいと思うぞ。俺や小春が失敗した時も何も言われなかったから。おじいちゃんを怖がりすぎだってば。お兄ちゃん、まあ気持ちはわかるけどな。散々怒られたもんな。バカなことばっかりしてるからでしょ。私はそんなに怒られた覚えはないもん。まあね、蓮太郎はかなりやんちゃだもんね。子供の頃だけじゃなく今でも。どうせ今日だって祭りに来てたお客さんをナンパとかしてたんでしょ？え？あ、図星だ。それで、結果はどうだった？全部空振り。何打数？13打数？それが蓮兄の実力ってことだよね。なめんな！俺をなめんな！打率は悪くとも、ホームランだって結構あるんだぞ！その頃の反動かもな。源十郎さんに何度も怒られてるのに懲りないよね。じいちゃんが厳しすぎるんだよ。今時これぐらい普通だろ。出会いは求めていかないと。変わり映えしない顔ばっかなんだから。正臣、いいぞ、こっちに来い。そうだな、特にしきたりはないが、まあ挨拶ぐらいはしておけ。どうかしたか？
マジか。お前、俺に押し付けようとすんな。こっち来んな。俺は関係ない。確かに言ったけど、だからっておるか？普通おるか？言い分はどうあれ、現実がその手の中にある。諦めろ。知らん知らん。俺は何も知らん。だから知らねえって。俺を巻き込もうとするんじゃねえ。あー、そろそろ晩飯の時間かな。あー、私そろそろ戻らないと。お仕事しなくちゃね。あー、私も宿題が。お兄さん、金は返してもらわなきゃ困るんですよね。高額だから払えない。そんなもんは我々には関係ないんですよね。それにこうなったのもご自分のせいでしょ。だったら払ってもらわないことにはね。それが責任ってものでしょ。ですが、ない袖は触れないのも道理ですね。そんなあなたのために、そんなあなたのために職場を紹介いたしましょう。地下にちょっとした施設を作る仕事でして、そこで働けばなんと金利はチャラ。しかも飯寝床付きで、外に出る必要もなく仕事に集中できるんです。とはいえ賭博という娯楽もありますよ。さあ行きましょうか、有地正臣さん。さあさあさあ。ふむ、お主が我が輩のご主人か？こっちだ、こっち。お、その驚きよ。ちゃんと見えておるし、聞こえておるな。違う！我が輩は断じて幽霊などではない！我が輩の名前は村雨。村雨丸の管理者。まあ、村雨丸の魂のようなものだな。だから我が輩は幽霊ではないと言っておるであろう。大体、折れた程度で復讐する必要などない。
村雨丸ならばこの程度すぐに元に戻る。百聞は一見にしかずとも言う。先に証明した方がよかろう。ほれ、この通りだ。これで少しは落ち着いて話を聞く気になったか？我が輩の名は村雨。この村雨丸の管理者であり、神力を司るものである。よろしく頼むぞ、ご主人。どうした？盗人を捕らえれば我が子だったような顔をして。ご主人はご主人だ。村雨丸を抜いたのであろう？どちらでも構わぬ。ともかく、あの岩から離したのはご主人であろう？それは決して誰でもできることではないのだ。使えぬ人間がどれだけ力を込めたところで、村雨丸は小揺るぎもせぬ。だがご主人はどうだ？そこまで力を込めていたのか？それこそが村雨丸を使える人間の証なのだ。何が気になるのだ、ご主人。今はその理解でよかろう。村雨丸は神刀、法理の土地神様より授かった特別な刀だ。錆びようが欠けようが折れようが、神力を借りれば万全の状態に戻すことができる。お前ではない、村雨。自己紹介は二度もしたではないか。いきなり呼び捨てか、ご主人。それはそれで威厳がないが、まあよかろう。我が輩のご主人であるしな。それでなんだ？うむ、よいか。村雨丸は神力を宿らせ、妖力に対抗する刀だ。だがただの鉄に宿すのは難しい。そこで必要となったのが人の魂だ。神力を魂に、魂を刀に宿らせ、神刀となすのが村雨丸。そしてその魂こそが我が輩なのである。うむ、その認識で間違いはない。幽霊ではない、全然違う。一緒にするな。我が輩は村雨丸の管理者、神の使い、いわば紳士なのだ。幽霊などと、そんな根拠のない存在と一緒にするな。まあそういう認識で問題ない。それゆえ内世に干渉ができん。我が輩では使い手にはなれんのだ。そこで必要となるのが村雨丸の使い手、つまり我が輩のご主人だ。村雨丸は選ばれた者だけが使うことができる。そして我が輩も見えるようになり、会話もできるようになるというわけだ。うむ、と言っても
願いはあるがな。ついでに言うと、いくらご主人でも我が輩に触れることはできん。触れようとしてもすり抜ける。こんな風にな。なんならご主人も試してみるか。ほれ、どこからかかってきても構わんぞ。構わぬと言っておる。我が輩の胸を触るからではないか。うわ、何を、わわわわ、我が輩を愚弄するか。きしゃー。謝るふりをして喧嘩を売っておるのだな。表に出ろ、ご主人。だいたい硬いのは骨だ。ご主人は我が輩の胸の上から骨をゴリゴリしておったのだ。触られた、触られてしまった。だからこそ我が輩も触ってみるかと言ったわけで。それに我が輩が突き飛ばせたのもおかしい。いや、そんなはずはないのだが。ダメだ、胸を揉まれたせいで考えがまとまらん。ご主人、言ってました、目が言ってました。揉んだというほどの感触でもなかったとか考えてる顔でした。やはりか。何を騒いでいる。ん、誰かと会話をしていたように思ったが、お前一人か。ほれ、我が輩の言った通りであろう。なのにどうしてご主人は。正臣。ああ、そのことか。ん？刀身が。これはどうした？それは村雨様のことか。わしは話だけだがな、見える方から話だけは聞いている。例外はあると説明をしたはずだぞ。それでだ、村雨丸の件だが、担い手になった以上
お前には責任を取ってもらうことになった。お前をうちで預かることはできなくなった。そういう責任ではない。落ち着け。まずは話を聞け。お前に紹介したい方がいる。はじめまして、有地正臣君。僕は友武康春、武見神社の神主です。気軽に康春と呼んでくれていいから、僕も正臣君と呼ばせてもらうよ。いや、むしろこちらこそ申し訳ない。正臣君にはこれから迷惑をかけてしまうと思うんだ。それなんだけどね、正臣君。よしの、入ってきなさい。はじめまして、友武義之です。あの、村雨丸を抜いたっていうのは本当なんですか？間違いないんですか？本当なんですか、村雨様？ん？間違いないぞ。目の前のものが我が輩のご主人だ。村雨ちゃん？我が輩のご主人だからな。まあ、それぐらいは許したのだ。吉野は我が輩と会話できる人間の一人だ。ご主人のように村雨丸に選ばれたわけではないがな。いや、僕には見えないよ。入り婿だからね。あくまで直系のものじゃないと。お父さん、そういうことは言わなくていいです。村雨様もそうは言うがな、我が輩のご主人になった以上は。大丈夫です、私が何とかしますから。はあ、やれやれ。はあ、強情じゃの。アリツさんには関係のない話ですから、気にしないでください。とにかくこれが僕の娘吉野だよ。それでこちらが村雨丸を抜いた有地正臣君。よろしくお願いします。でだ、ここからが本題。村雨丸を抜いてしまった以上、正臣君をこのまま返すわけにはいかない。それは吉野も理解しているね。はい、わかります。正臣君も責任を取ってくれるんだよね。理解が得られて嬉しいよ。じゃあ、村雨丸を抜いた責任として、結婚してもらいたい。僕の娘と。ん？お父さんの娘？そう。ひどく偏った結婚観だな、ご主人。都の家はそんなに不仲だったのか。権利と義務については知らないけど、多分その結婚じゃないかな。お父さん、一体何を。どういうことなの？吉野もついさっき、正臣君をこのまま返すわけにはいかないことに理解を示してくれたじゃないか。それは確かにそうだけど、でもだからって。必要なことだと思うんだよ、特に今の吉野には。意味がわからない。親の心こしらずってやつかな。全然違います。とにかく正臣君、そういうことでよろしくお願いできるかな。ちょっと待って、お父さん。
千年版か。起きたか、ご主人。おはよう。もちろん今すぐ結婚しろってことじゃないよ。お互いを知り合ってから結論を出してくれて構わない。ただそういうことも視野に含めてしばらく一緒に暮らしてもらえないかな。婚約者もしくは許嫁になってほしいと言った方が正しいのかもしれないね。その話だが正臣、お前には転校してもらいたい。だがお前は責任を取ると言ったはずだ。もしかして正臣君には彼女がいるのかな。では好いている女子がいるのか。本当に悲しいのご主人。引っ越すことがそこまで嫌か。恋人はいないのだろう。なぜどもる？本当に友がおるのか？携帯で連絡を取るではダメなのか？正臣！無理を言っているのは宣告承知。だがそれでも了承してはもらえぬか。頼む。お前は一度口にしたくせに責任から逃れるつもりか。我が輩はうつ潮の体に縛られておらんからな。普通にしておれば睡眠も必要ない。場合によりけりじゃな。壁をすり抜けるのが便利なこともあれば、物に触れられないのが不便なこともある。これは畳に立っておるわけではない。実は微妙に浮いておるのだ。故に履物が汚れたりすることもない。昔の感覚が抜けんのだ。体を意識した動きの方が動きやすい。なんだ、突然撫でたりしてどうかしたか。安春ならばすでに朝の仕事をしておるぞ。神主の朝は早い。掃除や祝詞の掃除、やるべきことはいろいろあるからな。今から行っても気を使わせるだけであろうよ。
はい。大丈夫です。これくらい。ちょっと涙目になっておるではないか。これは、さっき、あくびをしたからです。別に泣いてるわけじゃないですよ。それよりも、おはようございます。今さら取り繕ったところで、手遅れだと我が輩は思うぞ。取り繕っているわけじゃありません。これが普通ですから。変なことを言わないでください、村雨様。我が輩は事実を口にしただけなのだがな。だいたい、吉野とご主人は婚約者。結婚するのであろう？朝が苦手なことも知り合っておくべきではないか？婚約者ではありません。ふむ、いいなずけか。言い方の問題でもありません。わざと私を馬鹿にしていませんか？吉野は律儀に反応してくれるの。とにかく、結婚なんてしませんから。お父さんが勝手に言っているだけですから。ハリッチさん。さっきはちょっと気を抜いていて、お恥ずかしい姿をお見せしてしまいましたが、違いますから。さっきのは本当に違いますからね。なんかこう、変な期待とかしないでくださいね。私はお父さんに言われて、アリッツさんは源十郎さんに言われて、お互い押し付けられただけなんですから、うまくやり過ごしましょう。寝巻きのまま、頬は真っ赤のふぬけた姿でキリッとしても、しまらんなぁ。もう、村雨様、少し話がありますので、一緒に来ていただけますでしょうか。何もそこまで怖い顔をせんでも。わかったわかった。ちゃんと行く。それからアリツさん、体調の方は大丈夫ですか？何かいつもと違う、違和感はありませんか？心配するな。我が輩のご主人になっても、体に影響はない。村雨様のことを疑っているわけではなくて、慣れない生活ですから、体調を崩すこともあると思っただけです。何もないならいいんです。それでは失礼します。動かないでください。動くと察します。私の質問だけに答えてください。何の目的で侵入をしたんです？窃盗ですか？馬鹿にしていますか？
昨日からこの家に。それってもしかして、お名前をお聞かせ願えますか？アリチ・マサオミ様、申し訳ありません。知らぬこととはいえ大変なご無礼を。そのご神刀を抜かれた方と噂では聞いていたんですが、ここに住んでいらっしゃるとまでは聞いていなくて。私はこの家でお世話になっているわけではないんです。ああ、申し遅れました。私は日立真子と申します。私は昔から友竹の家にお仕えしているものです。はい、友竹の家はその昔法理の土地を治めるお家だったんです。私の家は友竹の家に先祖代々お仕えしているんです。普段は家事などを。朝はまずお風呂場の掃除をしているのですが、私お風呂が好きなんです。安春様のご厚意で掃除の際にはお湯をお借りすることも。申し訳ありません。本来ならちゃんと顔を合わせるべきだと思いますが、今は非常にまずい状態でして。はい、その通りです。ラです。帰らないでください。お願いします。それは仕方ありません。裸を見られるよりは多少マシかと。動きはしちゃダメですよ。不可解な動きをしたらお分かりでしょうか。それはおっしゃる通りですが、下手に背中から離れると見えてしまいます。さすがにそれはちょっと。ではこうしましょう。まず肩から力を抜いてください。次に少しうつむいて首筋をよく見えるようにしてください。では、いきますね。当てみ。ということでお礼を言われるのってちょっぴり微妙ですね。それは何か意味が違うような。正臣君は早起きだったんだね。申し訳ない。もう少し寝ていると思っていたから。とりあえず改めて僕から紹介するよ。こちら村雨丸を抜いた有地正臣君。
昨日からこの家で暮らしてもらっているんだ。こちら日立真子さん、吉野と同じ年齢の幼なじみでね、昔から仲良くしてもらっているんだ。日立真子です、よろしくお願いします。妻に先立たれて、本来なら僕が何とかすべきなんだろうけど、家事は苦手で、いや情けない。我が家はもはや真子くんがいないと成り立たないんだ。お気になさらないでください、楽しんでやっていますから。真子くんの家はずっと友竹家に仕えてくれているんだ。もっとも本来は家事の手伝いではなく護衛なんだけどね。日立家は代々忍びとして陰から巫女姫様をお守りしてきたんです。とはいえ常日頃から護衛が必要というような危ない世の中でもありません。ですから普段は家事を。変わり身の術ですね、私忍者ですから。残念ながら扇子を隠し持てるほどのおっぱいではありませんので、忍者というのは冗談や嘘で言っているわけではありません。私の家はそういう家なんです。何ですか？散歩だそうです。何ですか？掃除や事務作業などいろいろです。私はお父さんに言われて、アリツさんは源十郎さんに言われて、お互い押し付けられただけなんですから、うまくやり過ごしましょう。アリツ様は何か吉野様に嫌われるようなことを？正臣君には問題がないと思うよ。吉野が一方的に認めないと言い張ってるからね。吉野様らしいといえば吉野様らしいですね。ごちそうさまでした。私は前の練習をしていますので、何かあれば呼んでください。固くなですね、あの頑固さ、一体誰に似たのやら。寝起きの時よりもさらにやつれたように見えるな、ご主人。吉野も悪いやつではないのだが、少々頑固だからの。ご主人に対する嫌悪ではないのだ。あまり気を悪くするな。まだ一日であろう。帰りたいなどと言わず、せめてもう少し様子を見てやってほしい。
ちらのことは気にするな。なんだ、呆れたぞ。真面目に心配した我が輩がバカみたいではないか。ご主人は嫌ではないのか？なんだとはどういう意味だ？それは…すまぬ、我が輩はご主人にちゃんと説明をすべきだと思っているのだがな。吉野が反対をしておる。今朝もその件で釘を刺されたところだ。安春も説得をしておるはずだ。もう少し時間をくれぬか？意外とあっさり引くのだな。あの、すみません。今、誰かと話をしていましたよね。でも、誰もいない？持病ですか？我が輩は幻覚ではないし、幽霊でもないぞ、ご主人。あの、その幽霊はどんな霊ですか？そうですか。よかった。違う。そうよ。そんなことあるはずないのに。あの、5歳の男の子を見ませんでしたか？髪は短めで、青い T シャツを着ているはずなんですが。我が輩も見ておらんな。そうですか。やっぱりお母さんの言う通りだったのかも。きっとこれはたたりです。あの子はきっとたたりのせいで。すみません。子供がいなくなってずっと探しているんですが、ここに来る途中に一人で走り出してしまって。もちろん私も追いかけたんです。でも見つからなくて、一人で先にこっちに来たのかとも思ったんですが。やっぱり犬付きになんて連れてくるんじゃなかった。でも探したんです。ちゃんと探したんですよ。いいんですか？いえ、すぐに見つかると思っていたので。でも、そうですね、連絡した方がいいですよね。
こういう場合、警察に任せた方がいいのではないか？それはまあ手伝うが、我が輩が見つけてもご主人に報告することしかできんぞ。合流に関しては気にしなくてもよい。ご主人は村雨丸の使い手。ご主人の魂を探れば大体の居場所はわかる。安心しろ。あくまで我が輩が自分の意志で探れば大体の居場所はだ。とにかくすれ違いの心配はしなくてもいいぞ。うむ、承知した。きっとこれはたたりです。あの子はきっとたたりのせいで。やっぱり犬付きになんて連れてくるんじゃなかった。
主人、ご主人、我が輩の声が聞こえるか、しっかりせんか、ご主人。迷子はすでに警察が見つけておる。安心しろ。ああ、こら、やはり安心するな。気を緩めてはいかん。しっかり意識を持て。迷子よりもご主人が危ないぐらいだ。もうすでに助けは呼んでおる。それまでちゃんと意識を保て、ご主人。宣伝番か。